もともと南三陸っていうのはまあ、タコが特産品なので、それをキャラクター化、グッズ化できないかなということで考えてたんですね。でそこでそのオクトパスするということで、合格祈願グッズと連動すると面白いんじゃないかなということで作ってたんですけど、最初のうちは売れなかったんだよね。いろんな手作り品をこう置くお店を空き店舗利用して出したんだよね。で、その時にちょっと旗をつけたんですよ、合格祈願って。そうしたら売れ始まったんですよね。新年度になったら量産体制と思って型も作って準備したんですよ。その準備した型も流されて、全部在庫品もみんな流されて、でまあ諦めたんだね。諦めたところにその大正大学さんとのご縁があって、復活させようっていう話になった。それが復活。そう。この先はそのキャラクター戦略ということで、今一生懸命準備してるんですけど。もちろん地域のものをここで作るっていうのが一番やりたいことには違いないんですけれども、まあ、今後そのこうキャラクターとしてもその多くの人に知ってもらうためには、まあ、かつその続けていくためにはこう事業性っていうのもすごい必要なので、まあ、そこと両立をしながら、まあ、その今後もこう展開を続けていく、まあ、特にそのこうオクトパス君っていうのがその、まあ、みんなに地域の人にも愛されて、はい、で地域の外の人にも、まあ、南三陸町を知るきっかけになってもらったりとか、この、まあ、南三陸を伝えオクトパス君がね、伝えてくれればいいなというふうに私は思ってます。南三陸と南三陸町といえばオクトパス君、オクトパス君といえば南三陸町と、それが目標なんです。オクトパス君グッズの売り上げ目標1億円突破で奥飛ばす。頑張ります。よろしくお願いします。はい。